この図書室の隅で見つけた古い古い金図の書にある惚れ薬をこさえてしまえば、世界中の男は俺のものだ。さらにこの禁断の大鍋で煮込むこと360時間、人鍵で人事不正に陥る禁断の美薬。お鍋の水が石を暴れて、うわぎゃー、頭が悪そう。ここはどこ？私は真中、うまき真中です。大丈夫。あれ？あそこに人が。そう、あなたも。とにかく歩いてみましょう。きっと何か解決の手がかりが見つかるはずで。はい。道に迷ってしまった。決めて負けないよ。 3, 2, 1, GO!
Oh!
お願い！
弱かった。いい、そこの彼女。ここはあなたのような人が来ていいところじゃない。さ、お手並み拝見ね。ここの差というものを思い出してやる。ワン、ゴー。Yeah!
界の神殿マーリャン大先生創世感覚様が倒されるなどということはありえぬわ。やれやれ、戦いは終わってしまったのでしょうか。あなたのおかげです。私一人じゃこんなこと到底できませんでした。お礼を言うのは私です。ありがとう。大切な人のもとへ。帰りましょう。また今度一緒に美味しいものでも食べに行きましょうね。世界が秩序と平穏を取り戻して数日後。おい、モナカ、いる？え？何その格好？どうしたの？ノックぐらいして。ここはあんたの部屋じゃないってば。それよりあんたまさかマーリアン先輩に影響されてアクアパッツァ作ろうっての？何を不穏なことをおっしゃいますやら。私は意中の人に告白してもらえる美薬なんか作ってませんよ。ませんよ。おお、妹が病気なの。だからそれを治せる秘薬。いや、ちょっと待って、お菓子がいくらでも。まあいいけどさ、ほどほどにしときなさいよ。またあんな大騒動に巻き込まれんの嫌だからね。あー、熱い熱い。お、これ何？美味しそうな紅茶じゃん。もう冷めてそうだからもらっちゃっていいよね。私の作ったモナカ！モナカ、僕は君のことを昔から、ああ、